ました。わらしとんかつ半々です。はい、どうぞお待ちしてます。マジで和さんです。キャベツタワレンです。どうぞどうぞ。これがもう嘘みたいな。どうぞどうぞお待ちしてます。
ごいね。今からどう？はい。あったかくなりもして、梅の花もじきに咲いておりますがゆえに、花見という文化も、実はこれ知っとるか？花見っちゅう文化な、わしが大々的にあったでみんな。始まった。しばらく鼻の下で酒を飲むようになったんですよ。聞いてくる秀吉の一番第一の花見。You guys want a picture? That's okay.